島根県で公立小学校の教員をしています井上と言います。スタートは通常学級の担任からでしたが、その後通級指導教室、支援学級といろいろな場で子どもたちとの学習をしてきています。特に読みや書きに困難のある子たちの学習支援というのを自分なりにテーマにしながらここ10年以上取り組んでいるところです。 e ボードはずいぶん前から活用させていただいています。この度字幕をつけていただくことができて本当に助かっています。この優しい字幕はすべてボランティアさんたちの手によってつけられたときかかりました。参加してくださったボランティアの皆さん本当にありがとうございます。この字幕で救われる子どもたちがたくさんいると確信しています。私が e ボードを知ったのは小学校時代担任していた子が中学校に入ってから情報量の多さの中で苦しんでいたことを相談された時でした。なんとかその子の中学校での学習の助けになるものはないかと探していて e ボードに出会いました。すべての単元にとても丁寧な動画とデジタルの問題集がついていることで動画で理解を深め問題集で確認するということができてとても助かりました。当時これだけのものが無料だというのにとても驚いたのを今でもはっきりと覚えています。登校傾向でお家にいる子たちにとって進度の問題はとても深刻です。どんどん差がついているんじゃないか、もう教室には戻れないんじゃないか、そういった不安はこうした学習空白から起こってくることも少なくありません。別室登校、保健室登校など学校に来ている子どもたちであってもその場に常に誰かが付き添って全ての教科の学習をさせてあげることができるかというとそれが難しいというのも現状です。そうなるとどうしてもその子が一人で取り組むことができるようなプリントなどの課題を出すことになります。一人で取り組むことができるということはその子にとって分かっていることなんですよね。そうすると新しい学習というのがなかなか積み上がっていきません。どうしても新しい学習に入るときには説明であったり質問に答えるであったりそういうことが必要になってきます。そこがうまくフォローしてあげられない、そういうジレンマは抱えています。その時にもこの e ボードはとても役に立つと思います。まずは自分で内容を聞くことができます。そしてデジタルのドリルで確認することもできます。その上で分からなかったところを後で先生に質問する、大人に質問する、これは可能ですよね。全ての単、特に中学校だと全ての単元の動画がありますから、今友達が教室で学んでいることと同じことを自分はきちんとやっているんだという気持ちや体験したことへの自信というのはとても大きいと思います。実際私もこの e ボードを使ってお子どもたちの学習に介入しています。何年も学習空白があって教室での学習に参加したいけどもとても自分は参加できないという自信を失っていた子が e ボードで友達と同じ単元の学習をしていったことでみんなと一緒のテストに取り組むことができたというようなこともありました。またこの e ボードを使って予習をしていくことで学校の授業がとても分かりやすくなって学びにくさのある子が授業に参加しやすくなったということもあります。今回そんなとてもありがたいコンテンツである e ボードに優しい字幕がつきました。これとてもありがたいです。もちろん聴覚に課題があるお子さんであるとか多言語で学んでいるお子さんであるとかそういったお子さんにとって分かりやすい字幕がつくというのはとてもありがたいことですが、それだけでなく発達障害のお子さんであるとか不注意傾向の強いお子さん、イメージ化の難しいお子さんたちにとってもこの優しい字幕というのはとても大きな力になると思っています。なぜなら今の子どもたちは動画から情報を得るという体験を日常的にしています。 YouTube の動画は子どもたちにとってかつての私たちの時代のテレビ番組のように日常的であり楽しみであり自分から見たいものであり日々接している情報の大きなものです。その YouTube の動画を見ていると多くのものには字幕がついているんです。その字幕は喋っていることすべてを字幕にしているものもありますが多くはポイントを押さえたものが字幕として出てきています。子どもたちは映像の情報とその字幕にあるトピックの情報というのを一緒に取ってその情報を得ていくということをやっているんですよね。動画とっても分かりやすいですよね。でもどうしても受け身になりがちです。
流れているものをそのままぼーっと見ていると何も残らないってこともあるんですね。しかしそこに字幕があることで強調するべきものとか、特に取らなければいけない情報というのがパッと目に入ってきます。で、この字幕とそれから動画を一緒に視聴することで子どもたちは上手に今情報を取得して楽しんでいるというのが現状としてあると思います。それが e ボードにもついたわけです。学習動画だと余計に難しい部分も多いですから、動画をなんとなく漫然と見ただけでは理解できない子たちもいると思いますし、一生懸命見ているんだけども情報を落としてしまう子たちもいます。その子たちにとって字幕があることで、あ、そうだったとか、今言った言葉、この文字の塊なんだなとか、その言葉の塊を意識するという意味でもこの字幕はとても意義があると感じています。たくさんの子どもたちにこうした学びやすさというのが届いてほしいと思っています。一人一人の子どもたちにとって学習の仕方というのは異なっています。でもその学習の仕方を子どもたちが選べるようであってほしいと思うんです。こうしたウェブコンテンツというのはその子その子でその活用の仕方を考えながら使うことができるのもとても大きな良さだと思っています。